使いやすく快適、これを実現し、なおかつ SUV らしい力強いスタイリングを崩さない、個性的なデザインと使いやすさの両立を実現させること、これをコンセプトに開発スタートしました。 SUV らしい台形タイヤと取り回しの良さ、そして乗り心地、この3点をどう両立させていくかが開発で苦労したところです。取り回しの良さは運転者がストレスと感じる駐車場の切り返し、狭い路地での運転を意識しました。 SUV であっても最小回転半径5メートルを切りたい、そして乗り心地を良くするためのホイールストローク量も妥協したくない、最小回転半径 4.8 メートルを実現することができました。試乗の際はデザインや乗り心地を体感いただくとともに、ぜひ U ターンをしていただくなど取り回しの良さをご体感ください。